はいどうも、スケシュンです。今日はですね、最近買ったものの一つなんですけど、はい、このスタンレーの真空マグを紹介しようかなと思います。で、まずこのスタンレーなんですけど、まあ真空マグといえば、サーモスが結構有名かなと思うんですけど、このスタンレーもかなり古くからあるメーカーで、約100年以上続いているような、メーカーですね。真空スチールボトルを製造販売しているメーカーになるかなと思います。で、今回僕が購入したのはこの真空マグなんですけど、0.23 リットルなので 230ml ですね。コーヒーの S とかだとだいたい 150ml なので、このスタンレーのね、マグにちょうどぴったりかなと思います。で、僕が一応今回これを買った理由としては、日常使うマグが欲しかったんですよね。で、まあ僕はだいたい毎日コーヒー飲むんですけど、そのために買ったっていうところが買った理由になります。まあ、スタンレーなんですけど、このマットブラックな感じがすごくかっこいいですよね。で、裏とかもやっぱりかっこよくて、すごくこう個人的に男心をくすぐられるようなデザインかなというふうに思ってます。で、このマグなんですけど、保温力はそんなにないです。2時間ぐらいですかね。だいたい、まあ使ってる感じだと3時間ぐらいは暖かいかなっていうようなイメージで、冷たいものをだいたい4時間ぐらい冷たいまま飲むことができるっていうようなマグになってます。で、このスタンレーなんですけど、本当にいいですね。個人的にはもうドンピシャというか、特にまあいろいろシリーズがあって、クラシックシリーズとかゴーシリーズとかあるんですけど、僕が一番好きなのはマスターシリーズ、まあ、車から落としても壊れないよっていうふうに歌っているマスターシリーズっていうのがあるんですけど、それがですね、なんて言うんでしょう、マットブラックなんですけど、表面がこうザラザラしているような素材で、すごく見た目かっこいいんですよね。ただ一番小さいもので 530ml っていう容量なので、やっぱり普段使いにはちょっとなっていうところで、今回はこの真空マグを選びました。で、特徴としてはですね、まあこういう風な形で3つに分かれます。で、これ使ってみてすごくいいなと思ったのは、結構ですね、熱いコーヒーってそのまま飲むとこう舌がやけどしちゃったり、割と猫舌な人には結構大変だと思うんですけど、僕も結構、ね、猫舌で、この飲む時にですね、深さがあるんですよ。なので、そのままダイレクトにすぐドンってこうコーヒーは入ってくる感じとかがなかったりするので、そのあたりはすごく使っていていい部分かなと思います。あとはこの長さがちょっと例えば長いっていう場合だと、まあこういう感じに真ん中のところを取ることもできるので、すごくコンパクトで持ち運びもしやすいかなと思います。完全に密封されているマグになるので、カバンの中に入れててもコーヒーがこぼれたりとか、まあ、温かいお茶がこぼれるようなことはないので、そのあたりもすごくいいのかなというふうに思います。この真空マグなんですけど、税抜きで2800円、まあ値段としてはちょっと高めなんですけど、長期間使えるかなと個人的には思っているので、今回はこれを購入してみました。で、うちだとやっぱり今赤ちゃんがちょうど1歳ぐらいで、捕まり立ちをした時期なんですよね。なので、コーヒーとかをマグカップに入れてテーブルとかに置いておくと、ガシャンとこうこぼしてしまったりすることもあるので、このスタンレーで最近飲んでるんですけど、これだとこう横に倒しても全くこぼれることもないので、すごく重宝して使ってます。この真空マグなんですけど、カラーは2パターンあって、これがブラック、あともう一つがシルバーですね。のこの2つの展開なんですけど、僕は今回このブラックを選びました。まあ、ここにスタンレーっていうロゴも入ってるんですけど、これはちょっと知り合いのコーヒーショップのステッカーをそのまま貼ってます。で、あとはですね、他のモデル、まあ、マスターシリーズだと一番
保温力があるのは12時間、約12時間保温できるっていうような真空スチールボトルなので、なんて言うんでしょう、まあ山にももちろん持っていくことも可能ですし、こうキャンプとかにもね、あのすごく重宝できるかなと思います。結構モデルによってはビールとかも専用のものもあったりするので、すごくキャンプなんかにはねいいのかなっていうふうには個人的に思います。まあ、あんまり僕キャンプしないので買うことはないかなと思うんですけど、次買うとしたら、まあ、マスターシリーズを冬用に買いたいかなと個人的には思ってます。はい、ということで今回はスタンレーの真空マグを紹介しました。まあ、これ持ってると本当に重宝するので、ぜひいろんな店舗とかにも置いてるかなと思うので、サーモスもいいものあるんですけど、スタンレーもぜひ一度見てもらえたらなというふうに思います。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。